部屋の中で豚を飼っているようだな。君が北斗神拳を使うというケンシロウ君かね。やはり豚か。豚は豚小屋へ行け。人を豚呼ばわりするとはいい度胸じゃないですか。生きのいい獲物でやりがいがありますね。この辺りの豚はよく喋るようだな。言っておきますが、君の剣で私を倒すことはできませんよ。君が思っているほど北斗神拳は万能ではないのですから。私と戦うことで君は北斗神拳最大の欠点を知ることになるでしょう。最初に言っておこう。北斗神拳は無敵だ。さあ、それはどうですかね。何かね、今のは。そんな技では私を倒すことはできないと言ったはずですよ。北斗神拳の前ではお前は脂肪の塊に過ぎぬ。負け惜しみはそれぐらいにしなさい。無駄だ。お前はもう死んでいる。何？私の肉が。うぃひぃ。うわっ。うぃひぃ。ケンシロウ、久しぶりだな。サザンクロスの主、キング、やはりお前だったか。シン、貴様に会うため地獄の底から這い戻ってきた。わざわざ殺されるためにか。ユリアはどこだ。心配するな、ここにいる。俺だ。お前のことはもう忘れたとさ。ユリア。それは今から1年前のことだった。シフリュウケン、ゆっくり眠ってくれ。さあ
行こうか、ユリア。うん、シン。力こそが正義。いい時代になったものだ。強者は心置きなく欲しいものを手に入れることができる。どういうことだ、ユリア。俺がもらう。シン、食ったか。なんと極徳剣。ユリア、俺を愛していると言ってみろ。誰があなたを。剣を殺せば私も死にます。ほう、ならこれではどうだ。さあ、何本目に死ぬかな。待って。よせユリア、俺はどうなってもいい。だが、お前だけは生き続けてくれ。愛します。何？聞こえんな。その程度で俺の心が動くと思うか。愛します。一生どこへでもついていきます。聞いたか、ケンシロウ。女の心変わりは恐ろしいの。ユリア、ユリア。もう一度あの地獄に突き落としてやる。もはや昔の俺ではない。主、俺を変えたのは貴様が教えた執念だ。ふざけ。ならばその執念のもとを立ってやるわ。ユリア。俺を倒してもユリアはもういない。貴様の執念も半減したというわけだ。シン、貴様は殺す。貴様に俺の剣が見切れるか。1分だ。そうか。
戦いは永久に決着がつかないのだ。どういうことだ、シン。お前からユリアを奪った後、俺はユリアに与えうるべき全てのものを与え続け、ユリアの気を引こうと必死だった。宝石、ドレス、だがユリアの心は動かなかった。さらなるものを探し、そして俺の与えうるべき最高のもの、この町サザンクロスを手に入れたんだ。俺はこれでユリアの心も動くだろうと思っていた。だが、見ろユリア、お前の町サザンクロスだ。この町のすべてがお前のものだ。何も考えなくていい。すべてがお前の意志のままに動く。これでもまだ心は動かぬか。シン、私の心は変わりません。私の心が変わらない限り、あなたは同じことを繰り返すでしょう。いえ、もっとひどいこと。ユリア、何を。罪もない人が何人も苦しみ、そして死んでゆく。そんなことは私には耐えられない。ユリア！最後まで俺はユリアの心をつかむことができなかった。ユリアの中にはいつもお前がいたからだ。ユリアのために築いたこの町があいつの墓標になってしまった。こんな町も権力もただ虚しいだけ。俺が欲しかったものはたった一つ、ユリアだ。どうやら俺も ここまでのようだ。だが俺はお前の剣では死なん。さらばだ、剣士の死。キングの間にそんなことが。でもケン、なんでそんな奴のために墓を。同じ女を愛した男だからだ。壮絶なる戦いの末、シンを倒したケンシロウだが、ケンシロウの胸の中には例えようのない虚しさが残っていた。終わることのない旅の果てに、ケンシロウは自分の生きる理由を見つけ出すことができるのだろうか。